る暗闇の底で無人の入り江の砂浜に座って車座になって火を取り囲む人間は何をしてきたのだろう。燃えろ燃えろ炎よ燃えろ、たった一度の人生だもの。燃えろ燃えろ炎よ燃えろ、希望の炎が燃えている限り。獣の恐怖から